裏切り者が全ての元凶だぞ。僕の名はヤマト、カイドウの息子だ。潰して圧死させてやるよ。お前らを体力なんざいらねえ。地獄なら何度も言ってきた優勢だ。はっお任せを。誰に口を聞いてやがったってねえ。裏切り者が全ての元凶だぞ。はっくたばれ。行くぞ。うるさい。はい。お前らじゃ何も面白くねえ。お前らを体力なんざいらねえ。僕の名はヤマト、カイドウの息子だ。地獄なら何度も言ってきた優勢だ。潰して圧死させてやるよ。そうか。大海賊時代はもうおしまい。平和で自由な時代が来るんだよ。大海賊時代はもうおしまい。平和で自由な時代が来るんだよ。やりやがったね。はっはあ。おらやった邪魔だ。はっ行くよ。なんだ。あらら、ちょっとごめんな、あんちゃん。てめえ。お前らじゃ何も面白くねえ。ぼちぼち反撃してみよう。行くよ。だから僕はこの国を開国するんだ。てめえら下がってろ。どうだ。あらら、ちょっとごめんな、あんちゃん。はあ。
じゃ何も面白くねやりやがったね。え。てめえは下がってろ。